ちは。腕時計のある人生 RY です。僕はですね、2019年の11月からブログを書いておりまして、だいたい今で50弱記事を書いているんですが、今日からですね、動画でもいろいろ配信していきたいなと思い、このチャンネルを始めました。これからですね、時計に関することで、僕がいろいろ悩んだこと、調べたことをこの動画で配信していきたいなと思いますので、よろしかったら見ていただけたら大変嬉しいです。早速今日の第1回目を始めていきたいんですけども、今日のテーマは今腕時計をする意味というテーマについて話していきたいと思います。先日ですね、クロノスという有名な高級時計雑誌があるんですけども、編集長である広田編集長が今時計をつけるということという記事を書いて、それを読んでですね、僕も改めて、なんでこの時代に時計をするのかということを考えてみたので、僕なりの、考えを今日は話していきたいなと思います。簡単に言うとですね、僕は腕時計は歴史を刻むウェアラブル装置だと思っています。要するに形見ですよね。時計はもちろん時間を見るっていう面もあるとは思うんですけども、それよりもどちらかというと、自分の歴史を積み上げていく装置かなというふうに僕は考えています。当たり前なんですけども、時計っていうのはどこにでもつけていくことができますよね。仕事の時、家族と過ごす時、それから海外旅行とか、あるいは人生の大事な局面、例えばプロポーズをするとか、子供が生まれるとか、大きな何かを成し遂げた瞬間とか、そういう大事な人生のところを共有できるっていうのは、自分自身もそうですけど、時計もどこにでも連れて行ける分、いろんな経験を一緒にすることができるものだと僕は考えています。つまり時計は自分と同じ時間、同じ経験、同じ歴史を積んでいるもので、いわゆる自分の分身のような存在かなと僕の中では考えています。言い換えれば形見ということですね。で、時計ほど形見として優れたものはないのかなと僕は考えています。まず第一に、保管場所がすごく小さくて済む。時計っていうのは本当にもう小さいですから、どこでも保管場所に困らないですよね。それから維持費についても、家とか車に比べれば安いのかなと。そして、つける人の好み、これは、つける人の好み、サイズっていうのはあまり、選ばないのかなというふうに思います。例えば服とか靴とかだとやっぱりサイズとかその人の好みっていうのはもう大きく反映されると思うので、それに比べれば時計はすごく誰に対しても比較的フレキシブルなのかなというふうに思っています。で、世界中どこでもすぐにお金に換えることができる。例えば譲り受けた人がもうこの時計いらないなとかお金が欲しいってなった時にすぐにお金に換えることができる。それが時計の形見としての優れた点かなと考えています。それからですね、歴史性や物語性、それから永続性、この辺りが形見としても重要な要素だと思うんですけども、時計はそのどれもが、優れているかなということで、時計は形見としてとても優れているという僕は考えています。実際にですね、時計のブランド界、時計界の中で頂点のパテック・フィリップのキャッチコピーは親から子へ、子から孫へというようなキャッチコピーがあるんですけども、まさに形見と呼べる存在ですよね。そんな感じで時計っていうのは形見なのかなというふうに思っています。つまりですね、ある意味腕時計をするということはある意味就活終わりの活動の一環かなというふうにも思っています。つまりですね、自分の終わりの時を意識する、だと僕は思うんです。先日ですね、100日後に死ぬワニ、これがツイッターですごく話題になっていたんですけども、
これはですね、簡単に説明するとですね、素朴なワニくんの何気ない日常を描いた4コマ漫画、毎日1日1投稿で100日間で100日後に死ぬ、というものなんですけども、非常に本当に何気ないワニくんの日常、例えば友達との会話とか恋心が芽生えたりとか、そういったもう本当に何気ないワニくんの日常を描いたものなんですけども、我々読者からするとですね、ワニくんはいつ死ぬっていうのが分かってるから、もうなんでしょう、ワニくんのそのそのワニくんの表情一つとか見える景色とか会話の内容で、ワニくんの恋心とか仕事とか、そういった何気ない日常がもう本当にかけがえのないものというか、本当に愛おしいもののように見えてくるっていうのがあるっていう、僕の中ではそうだったんですけど、でこれは何でかっていうと、やっぱ終わりの時をすごく意識してるからですよね、読者が。これがちょうどワニくんあるけどちょうど今ちょっとそれは何でかっていうと、読者が、ワニくんの終わりの時を意識してるからかなと思うんですね。だから時計も言い換えれば、形見、つまり自分の終わりを意識するものと考えるから、自分の終わりを意識するということは本当に何気ない日常とかでも特別なもののように思えてくる。なので時計は形見、つまり自分の終わりの時を意識する、そういうデバイスなのかなというふうに僕は思っています。で、僕のブログのタイトル、そしてこの YouTube チャンネルのタイトルを腕時計のある人生って設定した理由もそこにちょっと関わってます。やっぱり腕時計っていうのは本当に人生の積み重ねを記録していくデバイス、歴史とか物語を積み上げていくデバイスだと僕は考えているので、そうですね、この読者に本当に時計と、素敵ないい人生を歩んでほしいなと。でそしていい物語を時計と一緒に紡いでいけたらなというような思いで腕時計のある人生というタイトルにしています。で僕自身もそうだったんですけど、すごく時計最初買う時悩んだんですね。全然情報がなくて。なので、そういった特に初めて時計を買いたいとか、時計に興味出てきたとか、そういう人たちのためにこの動画とかブログがいい指針となればいいなと思い、そういった意味で腕時計購入サポートブログとかいうサブタイトルをつけています。これ本当に難しいんですよね。時計買うのって考えることがいろいろある。例えばですね、ブランド性とかアフターサービス、それから歴史とか資産価値、それからサイズとかデザイン、機能性とか実用性、耐久性、本当に考えることいっぱいあるんですね。で、最初の時計っていうのはやっぱり手放したくないもんです。やっぱり自分の中での大きな記念品だと思うので、やっぱり最初の時計っていうのはすごく重要だと思うんですよ。で、例えば最初の時計がうまく自分にフィットしないとか、飽きてしまったりとかすると、どうしても使わなくなっていく。じゃあ売りたい、でも初めての時計だしあまり売りたくないっていうことで、ちょっともったいないと思うんですね。逆に最初の時計が自分のライフスタイルとか好みとかにドンピシャで当てはまって、本当に満足度の高いものになれば売りたくないと思いますし、まさに人生を一緒に歩んでいく素敵なパートナーになり得ると思うので、最初の時計選びってすごく重要だと思います。で、僕はこれすごく苦労したんですね。後でYouTube でいつか言おうとは思うんですけども、あるオーストラリア人が僕にすごく
良いアドバイスをくれて、すごく満足のいくロレックスのサブマリーナっていう時計を僕は最初の時計にしたんですけども、本当に満足していて、そういう何か導き手っていうのがいないと、入り口がすごく難しい、そういう人たちのサポート、になればいいかなと思い、この動画を撮ってます。なのでこの腕時計のある人生という動画でブログっていうのは、メインターゲットは初めて時計を買おうと思っている人をメインターゲットにしています。もちろんですね、時計をもうすでに何本も持っていて時計愛好家の方にも見ていただけたら本当に嬉しいです。もしかしたら、そんなの知ってるよとか、当たり前だろうっていう思うことも多いかもしれません。ですがそこはご容赦いただけたらなと、すいません、思いますのでよろしくお願いします。初めてね、僕も時計買う時に本当にいろいろ悩んで分かんなかったですね。で時、こんなブログがあったらいいなとか、こういう記事があったらいいなとか、こういう動画があればいいのになとか思ったことを今僕が発信していこうと思っています。はい、ということで、かなり散らかった第1回目になってしまったんですが、これからですね、腕時計のある人生 TV ブログですね、腕時計のある人生というブログと、それから Twitter のアカウントを貼っておくので、もし興味があればぜひ、覗いてみていただけたら嬉しいなと思います。それではまた。